皆さんこんにちは。普段は第3月曜日の午後9時から北千住駅前の CM から配信を行っている野球の道でございます。今回は緊急事態宣言に伴う20時以降の休業要請の関係で遠足の8月28日の午後3時からお届けしております。私はこの番組を主催しています竹村雄二と申します。1時間野球を深く楽しくお届けいたします。どうぞよろしくお願いいたします。そしてですね、今回はですね、一番画面右側ですね、BC リーグ新潟などで活躍した古石智さん、そしてですね、女子、真ん中にお座りになられている女子プロ野球や強豪チーム花巻湯で活躍された三輪優子さん、そして私、竹村雄二の3人で1時間お届けいたします。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さてですね、今回はですね、ちょっと大きい話題が一つ飛び込んでまいりました。阪神甲子園球場で第25回全国高等学校女子硬式野球選手権大会の決勝戦がですね、行われました。いや、これ三輪さん、大きいイベントですよね。そうですね、もう新しい時代が始まったって感じですね。そうですね、今回の決勝戦は神戸弘陵高校と高知中央高校の対戦だったんですが、4対0で神戸弘陵高校が勝利して、まあ、優勝を飾ったわけでございますが、これいい試合でしたよね、古石さん。そうです。僕は、ゲーム全部見てないんですけど、ダイジェストとかでやっぱり要所要所こうやって見させてもらって、本当に女子高校野球といえどやっぱすごくレベルが高くなってますし、はい、随所にこうやって打たれるプレーなんかも技術的にもすごくいいななんて思いながら見ていて、これがなんかもう、決勝戦だけじゃなくて、日程ずらしてでも、こうやって甲子園で試合ができるっていうのが、いずれ実現すればいいなぁなんて思いながら結果見ましたけど、はい。そうですよね、三輪さんは三輪さんは女子高校野球でも神村学園で活躍されたということで、ご挨拶されるんですけど、そちらに関して、例えば今回甲子園で新しい時代が始まったと今おっしゃってたんですけど、どういうふうなことを思いました？いやー、そうです。やっぱ感慨深いものがありましたね。でもこの前まではなんか、女子のマネージャーさえもそのボール出しでグラウンドに入れなかった時期とかもあったわけじゃないですか。なんでそれでもうやっとこうやって女子野球選手も甲子園でできたっていうのはすごい歴史に残るような一日になったんじゃないかなと思いますね。本当にそんな感じでしたよね、はい。で、私も見てて随所にいいプレーが見えてて、決勝戦らしい決勝だったなと、両チームともにいいプレーがあって、本当にやっぱり決勝戦甲子園で行われたっていうのは良かったなと思って、それは本当に痛感しましたね。男子の野球部もそうですけど、やっぱり甲子園っていうモチベーションがあって、はい、今回こういった雨の関係でいろいろ賛否両論出てる意見が出てたりもしますけど、やっぱり甲子園でやるっていう目標を男女ともに共有して野球、高校生活、部活に打ち込めるってなると、他の部活ではやっぱりその全国大会どこでやるっていうのが、男子も女子も決まってる中で、やっぱ野球がやっぱそういうところ、共通してっていうのがないのは、今考えれば残念なことなのかなと思うし、ただこれが今回のことがきっかけになってまた大きく動き出してってなってくると、本当野球人口もそうですけど、やっぱりその女子の野球選手に対してやっぱりもっとアスリートとしてしっかり見れる部分もやっぱり出てくると思いますし、なんか本当に大きなきっかけになってくれればいいなとは、そうですね、思いますね。例えばツイッターで私の方も皆さんがどんなつぶやきをしてるんだろうと思ってるんですけど、いや、皆さん結構レベルの高さに驚いてましたね。皆さんいかがです？そうですね、なんか私もツイートを見てたりしたんですけど、なんかその男子の高校野球もやってたわけじゃないですか。で、同時期にやってて、なんかやっぱその男子と比べるわけですよね、で、その中でその女子のプレーが劣ってるとかっていうよりも、なんか楽しそうにやってるところがすごい良かったっていう声がすごく見えて、すごい嬉しいなと思いましたし、やっぱ女子野球がこうやって
なんていうんですか、広まっていくのはすごく嬉しいですね。そうですよね。いや、自分自身もこうやって広まっていくのは本当に嬉しいなと思ってて、私も例えば女子野球の試合を見に行ったことは何度もあるわけですけど、結構私は、まあ、確かにスピードとかホームランがボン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 出るというわけではないんですけど、レベルがそんなに劣ってるわけじゃないし、むしろきちんと一つ一つのプレーを見てたらやっぱさすがだよなっていうプレーがニックスも見てたので、これが広まったらもっといい形になるんじゃないかなと思ってて、そういったところでちょうど甲子園というで決勝ということで、でそれもなんかいろいろまあね、例えばその思いみたいなのがあって、例えばあの甲子園でやってほしいっていうことを直訴した人もいるって話も聞いてるんで、それが実現できて、それが一つの集大成になったかなとは思いますね。だからと男子 その高校野球で、まあ、甲子園でその女子マネージャーの球出しができない、で禁止だってルール違反だみたいなのがなかったら、多分そういう流れにもなってなかったのかなと思いますし、だからああいうアクション一つでやっぱり世間の意見も巻き込んで環境を変えていく必要があるんだろうなっていうのはすごくやっぱり、今回見てて感じたところでありますよね。本当にそうですね。実際今40校ぐらい女子高校野球があるわけですけど、で最初はまあ5校ぐらいから始まった、でそれがだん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 広まっていって、今まだ40どころかもっと広がっていってる、で例えばね、あちこちこれから作るんですとか、いやもう時代はこういうことだから、もう今度女子野球部でね、かすこぶしたいみたいな意見もとかも見たりとかしたことがあるんですよ。いやもうなんか本当に広まってるっていうのを肌で感じます。広まってますね。宮さんいかがです？そうですね、その男子のプロ野球の参加でそうやって今だったら2チームですかね、ライオンズと阪神であるんですけど、まあこれがそのすぐになくなるわけじゃないし、むしろもっと増えていくわけじゃないですか、だからもうすごい嬉しいですし、もっと話題性のあるもの欲しいなっていう感じですね。話題にしてほしいですね。まあ、三輪さんは実際例えば高校大学、まあ、短大、それから女子プロ野球と3つの世界で女子野球に関わって、でその後社会人野球、そして女子プロ野球でもやってたわけですけど、まあ、実際いろんなレベルの野球を体験されてるわけじゃないですか。で最初はまあなんかお兄さんがきっかけだっていう話を、そうです聞いておりまして、で小学校1年生ぐらい、そうですね、1年生の時に、まあ、兄が野球をやっていて、そのクラブチームのコーチとして父もそこにいて、で土日はもういつも父について行って、その野球をいつも見ていて、でも当時の監督にお前もやらないかと声をいただいて、でやったのがきっかけですね。なるほどね。で例えばその後に、まあ、中学校でもなんかクラブチームでプレーされてたと。そうですね、男の子の中に混じってやってました。で高校は神村学園に行かれたというわけなんですけど、その神村学園、鹿児島じゃないですか、でちなみに三輪さんは愛知県の出身で伺いしております。で愛知県に住まれて結構遠いじゃないですか。そうですね。選んだ理由とかってあったの？理由は小学校5年生とか6年生だったと思うんですけど、その当時の監督が雑誌を持ってきてくださって、お前高校にはこういう高校があるんだぞと。その時も女子プロ野球は当時できた時だったんですけど、その時にその雑誌を持ってきて、お前もここ目指せって言われて、でこういう高校があるから、それを見せてくれたのが神村学園だったんですね。でいろんな女子プロ野球選手を輩出してるから、行くんだったらここを目指せみたいな言ってくださって、もうその時からもうその高校しか見てなかったですね。すごいよね。古市さんいかがです？そうですね、まあ本当に、まあ、本当に野球っていうことを考えると、まあ、僕らの時代はやっぱり女子野球っていうところはやっぱり、まあ、やってる人はいらっしゃったんだと思うんですけど、僕らは高校生の時はまあほぼ聞かなかった、まあ、それこそクラブチームに女の子が混ざってやってるとかっていうのはありますけど、大体そこからソフトボールに流れたりとか、まあ、野球部のマネージャーになったりとかっていう流れが多分主流だったのが、まあ本当に女子の選手もちゃんと
まあ、高校でスキルアップレベルアップできるようにっていうところで野球部の強い学校を選ぶ時代が来たんだなって思うと、いやなんか本当に感覚は僕らが現役の時からすると不思議な感じはありますよね。でもまあ他の部活で言えば全然普通なことなので、それがやっぱどんどんスタンダードになってさらにこうやって高校数が増えていくとまたちょっと変わってくるのかなとも思いますし、でもクラブチーム合わせたら結構なチーム差ありますもんね。そうですね、結構ありますね。クラブチームもだいぶ増えたので私もちょっと把握しきれないぐらい、初めてチーム聞くぐらいの。うん、それが本当に高校でそう広がってくるとまたさらにクラブチームにつながる選手がやっぱりどんどん出てくるから、まあ、メンバーもこうやって揃えやすくなるだろうし、より競争が生まれて技術力も上がってくるだろうし、そうなるとまた面白みが増してきますよね。そうですね、実際そこまで続けたっていうことになると大人でも続けたいって人は多いでしょうしね。そうですね、その環境も増えてきたのがすごいありがたいですね。あとはグラウンドの問題ですよね、男子と女子でこうやって取り合いになってきちゃう。公式やれるとこってなると本当グラウンドないから、そう、そこがね難しいですよね。特に首都圏は大変ですよね。もうこの話多分古市さんとすると止まらなくなるだろうと思うのは想定できるんですけど、そうですね、いろんなとこ行きましたからね僕らも。なんで神奈川の方のチームなんだけど、なんで山梨の方で試合やるんだろうとか最初素朴に疑問を持ったんですよ。男子のクラブチームの野球の話になって、神奈川のチームがなんか山梨の方の球場を借りて試合やるとか話、そうなんだと。だから僕が東京にいた時も練習場を確保するのに茨城の球場を押さえて車で行って練習するのに、もうそうだし、で千葉でやってても本当に館山まで行かないにしても本当に木更津の方とかで球場借りたりとか茂原の方でやったりとか、で結構やっぱ離れたところまで行かないとなかなか球場が取れないとか、逆に球場を取ったところと共有しても練習試合っていう形で野球をやるみたいなことがやっぱ多かったの で、それがまた女子野球で枠が増えてくるとさらに多分取り合いになってくる。そうですね、争奪戦ですね。だから本当に合同練習じゃないけど、そういう男子チーム女子チーム一緒になってやったりとかっていうのができてくるとまた面白みも増してくるし、それは本当に多分男子チームの考え方次第なんだろうなっていうところも当然あるし、双方で良ければ逆に女子選手なんかは男子の、スピード感とか打球感で練習ができればよりプラスに働く可能性もあるだろうし、怪我だけが心配な部分は当然あるけどただそういうところでこうやって接点持ってやっていけるとより認知度も広がるしっていうところは期待できるんじゃないかななんて思いますけどね。で三輪さんが前にこれはもう呼ぼうと思った原因になったかもしれないですけど、前に女子プロ野球時代だと思うんですけど、ママさん野球をやりたいって話をツイートされてた。それはそれでありだよなと思ってやっぱママさんバレーとか今いろいろあるじゃないですか、そういうのでそのママさん野球子供がいてもその土日にグラウンドに来てもう軽くやるのとかもすごい楽しいだろうなっていうふうには思ってツイートしたんだと思います。そうですね、本当、知り合いだとソフトボールやったりとかするのもあれば、当然バレーボールも僕の母親もやってましたけど、そういうのが野球っていう形であると、変な話勝ち負けじゃなくて単純に楽しむっていうことであれば、男性が本当に年取っても早朝こうやって野球やるのと同じ感覚で、なんか女性も混じるのか女性だけのチームでやるのかっていうのができると、それはそれで面白いですよね。それが別に公式じゃなくても軟式でやるとか、当然絶対楽しいですね。何歳になってもね続けられてもね、楽しいと思うんですよ。子供連れてとかね、なんかそういうのもまた子供たちが野球をやるきっかけっていうのになる可能性もあるし、そのきっかけがお母さんになったら、そうそうらしいよねそういうことですね、面白いですよね。でその三輪さんに関してメールがいつ届いております、はい、読みますね、はい、2年前、本日のゲストは三輪さんとはですね、2年前の春日球場での女子プロ野球の試合後に
神村学園 OG 選手との記念撮影というイベントがあり、一緒に写真を撮っていただいたことがあります。この記念撮影のためにヤカゼ T シャツを持って行ったのが良い思いですというメールが届いております。で、これヤカゼ T シャツってどういう意味かって先ほど伺いしたんですけど、もう一度説明していただけますか。はい、神村学園にスローガンみたいなのがありまして、はい、やればできる、必ずできる、絶対できる の頭文字ですね、歌ってヤカゼ精神みたいな感じで、そうですね、その T シャツで、多分真っ赤な T シャツがあるんですけど、それを着てこられたんだなと思います。だよな。そういうファンがいるのはいいですよね。そうですね、すごい嬉しいですね。いや、私もその話聞いて今初めて知って、 なんだろうヤカゼ T シャツと思ってさっき皆さんにお伺いして、あ、そういう意味かと思って、その甲子園の時になったらヤカゼって書いてあるその真っ赤な T シャツで、もうスタジオのこの神村学園の方が真っ赤に染まるみたいな。あ、なるほど。今はね、それこそコロナで応援が少ないじゃないですか、うん、なんで、あんまり埋まることもないかもしれないんですけど。それも、じゃ男子も共通でっていう。そうですね。なるほど。でも男子の方から流れてきたんだと思う。なるほど、なるほど。へぇ、高校野球すごいですからね、応援。ね、ここ2年ぐらいは本当に、まあ、去年できなくて、うん、ね、そうですね。今年もこういう状況で、吹奏楽もなく、うん、まあ、ちょっとね、かわいそうな感じですけど、まあ、なんとかね、決勝までこじつけて、そうですね、うん、よかったなと思いますよね。女子野球の、高校野球といったら、はい、夏は丹波、うん、そうですね、春は、うん、まあ、加須、はい、まあ、この2つでやって、まあ、今年は夏の甲子決勝が甲子園という形だったんですけど、はい、丹波といったら暑かったりとかして。暑かったですね。なんだろう、もうなんか、まあ、でもそれも野球のいいところですよね、うん、屋外スポーツだからもうしょうがないししょうがない。ただでも本当今回の甲子園なんか見てると、やっぱ自分たちがやっぱ現役でやってた頃よりもその天候の部分、気温とかやっぱ環境的になんかちょっとしんどそうだなっていうのはやっぱすごくあるし、そのスケジュール感もそうだけど、場所なんかも、まあ、聖地もうツイッターでもなんか話したんですけど、聖地ではあるけどやっぱ競技、怪我なく競技をする環境っていうのはやっぱこれからの時代はなんか考えなきゃいけないのかなとも思うし、本当になんか、まあ、今回も明徳の小渕監督がやっぱり雨で流れて、やっぱ関西圏以外の高校は練習する場所を確保するのが難しいからっていうのを話されてましたけど、まあ、そういうのをなんか解消するのにドームをこうやって点々としてやってくるとか、毎年今年はこの大会でやり、あの会場でやりますみたいなのができてくると、まあ、よりその公平性も出てくるだろうし、ドームであれば順延することもないから綺麗にこうやって消化できるし、うん、まあ、もちろんね、外でこうやってやってて汗かきながら泥まみれになってやってるっていうのが高校野球の醍醐味ではあるけど、やっぱそこでやっぱりパフォーマンスを出せずに終わっちゃうよりは、もう全部いい環境で、無理のない環境でやってしっかりパフォーマンスを出し切ってっていう方が、言う方がっていうか、そういうのもやっぱ、うん、一つ大事なところなのかななんていうのはやっぱ思いますよね。ね、小球場って言われる、俗に言われる場所いろいろありますけど、はい、もうこれはもう すごい環境だなっていうところもあれば、うん、もうすごい整備も整って、うん、まあ、今回の甲子園球場なんか本当にその局地、まあ、ちょ、まあ、甲子園球場が一番すごいと思うのは、うん、雨が降ってもすぐに整備がわーって効くじゃないですか。そうですね、阪神園すごいですよ。そうそうそう、ね、整備のそう動画にもなってますね。本当職人の仕事ですよね。すごい、あんなにできるんだと思って、うん、阪神園の人たちさすげえなーと思って、うん、すごいですよね。ちょっとバーッと降って水溜まっててもやんじゃえばなんとか試合ができちゃうみたいな、うん、あ、本当にやっぱ、まあ、土もいいんでしょうけど、やっぱ管理がすごいですよね。前に独立リーグの試合見てた時に雨がすごい降ったんですけど、はい、もうそうなるとリーグの選手みんな両チーム帳手で雑巾とか持ってって水、あ、選手がやりますね、まあ、その辺の話は多分海輪さんとかも、ね、体験された話。はい、ありましたね。群馬とかすごいんですよ、本当。もう雨、
もう尋常じゃないぐらい降って、うん、もうすごい水浮いてて、もうこれ試合中止だろうと思って気抜いてると、水はけ良すぎて試合できたとかもう全然スイッチ入ってない、これから試合やんのみたいなそういうのやっぱよくありましたよね。本当にね、その球場はあります。球場によってガラッと変わってきますよね。三輪さんはそういうところの思い出ってあります？野球ですか。野球、例えば雨降ってとか、すぐ整備しなくちゃいけないとか言って。ありますね。それはもうプロ野球時代ももうずっと小学生の頃から変わらないですけど、その雨でもやっぱ日程があるから遅らせてでもやるっていうのはね、ありますね。ありますね。そう、すごい土砂降りの雨でも意地でもやるってとこありますよね。ありますね。雨の整備とかね、ちょっと前にアメトークでやってましたけど、うん、そうやってスポンジで振ってバケツに入れずにその場でこうやって絞ってみたいなのはやっぱりやってましたよね。終わらないでしょ。そうそう、終わらない。無駄に時間かけて結局、あ、もうこれ厳しいねってやつはやっぱりそれを狙ってやってたことを、まあ、テレビ見て、あー懐かしいと思ってわかるわかるなんて思いながら見てましたけど。いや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 、それではね、ちょっとですね、今日はですね、実はですね、写真が届いておりまして、その写真を出していただきたいと思います。すいません、写真をご用意いただけます。ほら、1枚目こちらですね、写真をですね、山中さんという方から山中さんからいただいた写真なんですけど、ありがとうございます。こちらは2014年の写真でございます。14年、7年前。そう、多分田んぼ、そうですね、うん、これは夏、いや多分高校1年、2年生、2年生ですかね。2年生ぐらい、はい。なんか足の上げ方かっこいいですね。ありがとうございます。いい写真だ。いい写真ですよね。嬉しいですね。で、嬉しい。 これでバシッと投げ込んでいく姿、女子高校野球の時のこういう丹波の大会の思い出って一番なんか印象に残ってることってあります？いや、 やっぱ1年生の時ですね、ベンチ入りさせていただいて、はい、で対埼玉栄だったんですけども、はい、準決勝ですね。で、そうなんですよ。で、まあ勝ってて、でまた同点の場面で、うん、自分が最終回ですね、登板させていただいて、で、まあ、こっちは高校だったんですけど、私は7回表投げて、ですごくもうテンパってしまって、もう全然自分のピッチングができなくて、で、まあ、逆転されてしまって、そのまま先輩たちも追いつけず負けてしまったっていう試合があったんですけど、もうそれがずっと丹波市では思い出に残ってます。丹波の球場では、ね、苦い思い出だから。そうですね、まあ、でもそれがあったから、やっぱ高校次は次の代で頑張ろう、自分の代でも頑張ろうっていうふうに思えたので、きっかけにはなりましたけど、本当に先輩たちには申し訳なかったですね。いやいや、その次の年とはいかがでした？次の年は1回戦負けでしたね。そうですね、夏は1回戦負けですね。私は登板しなかったですね、その年は。で、その後、まあ、結構怪我とかにも悩まされた。あ、そうですね、話をお伺いしていますが、やっぱ怪我は辛いですね。その自分ができないのももちろん辛いですけど、その味方がやってる野球をやってるところを見ながら、自分は地道にリハビリをしなきゃいけないっていう時間がすごく苦痛でしたね。古市さん、いかがです？いや、よくわかりますよ、僕も。まあ、手術もそうですけど、高校も本当3年の春先に県大会予選前にピッチャーもやってて怪我して肩上がんなくなっちゃって、で一応3月の合宿中に怪我しちゃって、で4月入って予選始まるのに、まあ、メンバーだったのが試合出れないから、でも代打用意みたいな2桁の背番号をつけて、で後輩が守っててみたいなのはやっぱしんどかったっすよね。で、そっから、まあ、ピッチャーもやったのに、もう春夏結局もう投げれず、でもう野手だけみたいになったのは、まあ、自分の中でももったいなかったというか、チーム的にも
うん、主戦で投げてた分、まあ、悔しかったなっていうのはありますし、うん、で他の連中が練習しててとか試合出てる中それを見てるのはやっぱりしんどいですよね。しんどいですね、うんまあ、そして、まあ、神村学園を卒業後に至学館大学へ、短期大学へ進められるわけですね、はい、で短期大学ですけど至学館大学の女子硬式野球部の方に入ってたって形。あ、そうですね、もう短大も四大も一緒のチームで。あー、そうですね。で、あ、すみません、写真を2枚目出していただくことができますでしょうか。はい、 ありがとうございます。こちら山中さんからいただいた写真でございますで、こちらはですね、伏見桃山。あ、はい。で、ジャパンカップですか。そうだ、そうじゃない。伏見桃山す球場の場合は、古市さんご存知かもしれないけど、お城があるんだよね。はい、あります。真後ろに見えるんですよ。桃山、うん、はい。京都にあるんだけど、伏見は分かるんですけど、この球場は分かんないですね。で、そういう球場があって、球場のもともとアトラクション、なんか、ね、こう遊園地みたいな施設だったらしいんだよ。で、そこにお城とかもまとめて作られたんだけど、作ったね。はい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 。まあ、コンクリート製かなんかの城なんだけどね。で、そこの隣に球場を作ったの。へえ。そのアトラクション施設、遊園地みたいなのがなくなったときね。で、そこが球場になってて、よく女子プロ野球が使ってる球場だった。ははははもちろん今もあるよ、球場自体も。城も多分あるのかな。ありますね。すごい印象深い球場があって、本当に城が見えるのよ。いや、あそこの城に当てたらどうするんだろう。で、まあまあ、それはともかくとして、これが至学館大学時代の写真です。はい、そうですね。いただきました。ありがとうございます。山中さん、ありがとうございます。本当にいい写真だよね。うん、で、まあ、短大に進められたわけですけど、はい、この時に、まあ、その後2年卒業するときに、まあ、女子プロ野球にトライアウトに合格される。で、その時に、まあ、その前後ぐらいのインタビューとか見させていただいたんですけど、はい、怪我とかが、まあ、から復活してみたいな話をちょっとインタビューで拝見させていただきました。そうですね、短大時代はもう半分以上が怪我で投げれなかったですね。まあ、それこそ肩、もうピッチャーやってたんですけど、もうやっぱ致命的ですよね。で、怪我で、まあ、大会で投げさせていただいても1イニング、2イニングぐらいで、やっぱその冬も肩と腰もやってしまってで、もう次シーズンになっても、シーズン始まっても投げれないかもしれないなっていうのはずっと思ってたんですけど、まあ、秋ぐらいにもう両方なんか治っちゃってで、まあ、そこから練習試合で投げさせていただいて、もうこれいけるってなって大学選手権で、それこそ最後の大学選手権で投げさせていただいて、で、そこで優勝もできて、で、やっとジャパンカップに行けての写真ですね、先ほどのは。じゃあ、ある意味感慨深い試合ですね。そうですね。で、そこで多分プロの方にも私のピッチング見ていただいて、その後にトライアウトを受けたので、もう本当にタイミングですよね、うん、がすごくいいよね。ありがたい、もう恵まれてましたねいやいや、宮さん、それはすごいいいタイミングでしたね。タイミングすごかったです。古市さん、すごいね、それって。うん、そうですね。だから多分本当、まあ、男子でもプロになる人ってやっぱり、ね、うん、運もあるし、もちろん実力もあるし、まあ、それがやっぱ揃ってた時に何かしらこうやって次のステップがこうやってつながっていくんだろうし、そういうのが多分ね、そのタイミングで巡ってきたのもあっただろうし、やっぱ結果を残してっていうところは大前提ではあるけど、そこが本当にね、良かったと思うので、まあ、野球をね、さらに続けられるきっかけになって怪我も治って良かったなって感じですよね、はい、いや、本当にそれはすごい感慨深い写真でございます、はい。で、まあ、その後女子プロ野球に入られるわけなんですけど、はい、で、女子プロ野球や2年続けられて、はい、1年目入ってきた時どう感じました？1年目はいや、もう本当に楽しむことをずっと思ってましたね。で、本当にすごい選手たちがいる中で投げれるっていうのはすごい心強くて、
すごい楽しかった記憶がありますね。おお、はい、一番どんな記憶が残ってます？どんな記憶、もうどこにあこれヒット打たれたって思ってもあえ取ったみたいなとか、もうなんかそのやっぱ今まで大学やってきて、それはレベルの高い子もたくさん周りにいたんですけど、うん、やっぱりプロは違うなっていうのをすごく感じましたね。確かに、まあプロの人たちすごいよね、あの選手さん。はい。いろんな選手がまあいらっしゃいましたけど、はい、でさっと取ってね、投げですが、あもうこれでアウトって感じで。はい。でまあ1年目が過ぎて2年目に行って、確か結構先発でも2年目は投げてました。はい、そうですね、何試合か投げさせていただきましたね。でもその1年目が終わって、1年目はほぼ、はい、あのリリーフっていう使い方で私は出させていただいたんですけれども、やっぱ2年目はやっぱりどうしても今まで先発ピッチャーをやっていたので、やっぱ先発ローテに入りたいなっていう気持ちはすごくあって、でもシーズンはその体力作りだったり球の威力だったりっていうのを意識して、まあ、やってきて、春季リーグは先発ローテに入れなかったんですけど、夏季でやっと先発ローテに入らせていただいたのはすごく自分の自信にもなりましたし、そういう機会をいただいたのはすごくありがたかったですね。確か2019年は一箇所京都でずっとしばらくやって、はい、で次は名古屋の中部強権でやって、 その後関東圏でやったみたいなシーズンでしたね、はい、そうです。で夏は私の出身、そうですね、地元出身の愛知とかで試合をされてましたよね、はい、それはもう地元でなおかつ夏あのね、復活したところを見せたいってことで、グッドタイミングでしたね。そうですね、もう地元の友達にも知らせて見に来てもらったりして、それこそ私の小学校の時に入ってたチームの、はい、その当時のみんなが来てくれたりとか、あとはその時に入ってたチームの子も小学生たちですねを見に来てくれたりして、すごく嬉しかったですね。いやそれは素晴らしいです、素晴らしいですね、本当に。で、あのお友達の皆さんも喜んでたでしょう。そうですね。で大学の時に一緒にピッチャーとしてやってた子を見に来てくれたんですけど、その大学の時はほぼやっぱ怪我でできなかったわけじゃないですか、うんうん、でそれで私が投げてる姿を久しぶりに見て、もう涙が出たって言ってくれましたね。いやなかなかそういうのってね、嬉しいですよね。はい、古市さんいかがです。そうですね、やっぱ復活してちゃんとプレーが見せれるっていいですよね、うん、そこら辺は、まあ、僕も怪我で苦しんでた時期も当然ありましたし、まあ、他の、まあ、野球以外のスポーツもやっぱ怪我はつきものだし、でそこからやっぱ復活してってなると、まあ、自分自身でもやっぱすごく感動するし、やっぱ周りも応援してくれてる人たちもすごく喜んでくれるし、でそれがなんかなんとかリハビリしてもう一回できるようにっていうモチベーションにもなるから、うん、まあそうやって姿を見せられた時にようやくまあ達成感というか戻ってきたなっていう実感を湧くので、まあ、すごく気持ちは分かりますよね、うん、そうです。周りの存在も本当にでかいですね、うん、その当時短大時代にそうやって怪我してる時もうやっぱりリハビリしてると疎外感がすごいじゃないですか、うん、でもその当時のチームメイトはもうなんていうんですか、グラウンドからも声かけてくれるんですよ、ちゃんとリハビリしてるかみたいな。そうです、もうそういう言葉だけでもすごい、あ頑張らなきゃみたいな感じになりますし、うん、その復活してからもその怪我で出てなかったのになんで試合出てんだみたいな感じのも一切なくて、やっと投げるやったか頑張れよみたいな。いやそれ大きいね、すごい恵まれてましたね。一応ね、そのな、本当にもう恵まれてましたね。結構古市さんは怪我とか復帰するときとかってリハビリ大変だったと思うんですけど、はい、そうですね、まあ独立の時はもう肘やってダメでっていう感じで、もうそこからようやく普通にっていうか塁間投げれるようになるのも2年後ぐらい、トミー・ジョン手術だったので、だから、まあ、普通にリハビリしてるとプロとかああいう整った環境でやってようやく1年とか1年半でもう復帰ができるってなるけど、まあ普通に独立リーグってなると球団も
でそこまで面倒見てくれるわけじゃないからバイトしながらリハビリしてとかってなると、まあ、もうこれ無理だろうなと思って復帰諦めて、まあ、それでも日常生活もやっぱりちょっと痛みがあったりするから、まあ、リハビリとかトレーニングしながらでもう投げれっかなと思って1年半ぐらいで全然ボール投げれなくて痛くて、でそこからもう一回トレーニングしてようやく塁間あやっと届いたみたいな、そこは本当になんかちょっと、まあ、引退した身だけどなんか投げれたことにちょっとホッとしたみたいなのはやっぱありましたし、あとは僕高校の時も一回1年の時に腰怪我して休部してみたいな時期があって、ただ戻ってすぐメンバー入って試合みたいな感じになったので同級生たちからは、まあ、その当時はなんであいつ出てんだいみたいな感じもありましたけど、まあ、今となってはいやいや普通に考えたら出るでしょって言ってくれるメンバーもいれば、まああの時はやっぱ気に食わなかったんだよねみたいなのはやっぱり選手もいるし、いるんだ、まあ、でも、まあ、お前が出るより俺出た方がいいでしょみたいな話を酒飲みながらして今は笑い話になりますけど、まあまあその当時はやっぱそうやって一生懸命練習やってる期間に怪我で休んでてなれば、まあまあ確かにいい気分がないよなっていうのはなんとなくわかりますし、まあでも選ばれた以上出ないといけないしっていうところの、まあ気持ちのその揺れみたいなのがありましたけど、うん、まあだから怪我は散々自分もしてきたのでそこら辺は本当にまあ気持ちもわかるし、うん、逆にいろいろ怪我してる選手に対しては、まあ、アドバイスじゃないけどメンタル的なところのフォローはまあしやすいというか気持ちで共感しやすい、うん、かなと思いますね。皆さんもそういうところは、そうですね、もう痛いほどその気持ちは分かるのででも諦めずに、うん、その続けていたら絶対いいこともありますし、うん、まあ、復活できなかったとしてもその何て言うんだろう、その経験っていうのは絶対大きいものになると思うので、うん、そうですね、次につなげてほしいですね。でまあ宮さんはあの結局2シーズンで女子プロ野球を辞、はい、められて、はい、でその後花マウイに入られるわけですね、はい、あ今ちょ写真3枚目で用意できますか。同じくあの山中さんからいただいた、ありがとうございます。写真できれい追っかけすごいよ、きれい、しかもきれい。でこの花マウイに入ったきっかけも先ほどちょっと、まあ、あの番組前にお伺いしたんですけどびっくりしまして、はい、あの最初、まあ、女子プロ野球に入る前にアプローチをしてた、はい、でそうですね、まあ、女子プロ野球入るから、まあ、ちょっとすいませんって形になって2年後にまた花マウイからお誘いを受けた、はい、そうですね。かなりちょっとその経緯っていうのは驚いてで、また声かけてくれたっていうのもびっくりしたんですけど、はい、もう本当にありがたかったですね。そのトライアウトを、プロのトライアウトですね、大学2年生の時に受ける前に、うん、やっぱ就職しないといけないのでその花マウイのチームにすごく興味があったのでその練習に一緒に参加させていただいて、で、トライアウトも受けますってことも伝えてて、で結局トライアウトを受けて受かったのですみませんという形でプロに行ったんですけども、はい、プロを引退するって言った時に、あ、じゃあここ次はこっちで野球しないかっていう風に言っていただけて、でも当時はそのプロを辞めてから野球を辞めるっていう気持ちがあったんで、うん、一度はちょっと断らせていただいたんですけども、その東京に一度練習に来いっていう風に言っていただいて、で、まあ、やっぱり結果を残せなかったのでプロで私でも必要になるならと思って花マウイに行きました。で、まあ、あの花マウイと言いますと、はい、コーチの方に元西さんっていう元オリックスで活躍されてイチローとかとも、まあ、外野を組んでた方がいらっしゃるんですね。で今コーチとしていらっしゃって、でその花マウイといえばもう私その古市さんと元西さんが非常に仲が良くて、でその話を覚えてたんで三輪さんをお呼びした時にそれ古市さんに言って元西さん分かりますかって話をしてご存知ですかみたいな話は、はいっていう話だったんで、元西さんって言ったらね、結構あの気さくな方ですよね。こわもてですけどね、うん、こわもてですけどね、すげえ、まあ、言い方悪いともういいおっちゃんじゃないですけどすごく面倒見のいい方で、僕はもう本当クラブチーム時代からすごくお世話になって、まあ、今も、まあ、頻繁に連絡するわけじゃないですけど、たまに連絡すればやっぱり返信していただ
ただいたりとか、球場行けば、おーなんて言って声かけてくれますし、すごく本当に、ここはもう野球関係になると、やっぱすごく思い入れのある方なので、お世話になった、まあ、本当に恩師まではあれですけど、の一人だとは僕は思ってるので、そこでまたこうやって共通してお話ができる人がいたりすると、やっぱ嬉しいですよね。三輪さんはいかがでございましょうか。そうですね、もう本当に、まあ、さっきもおっしゃってましたけど、気さくな方で、やっぱ入った当時は私 の, その結果を残せなかったっていうのも知ってるので、その投げ方の面でご指導いただいたりとか、でも私のやりたいようにというかやらせていただけて、本当に自由にすごく、なんていうんですかね、いいチーム作りをされてて、すごくやりやすかったですね。あの三輪さんのサイドスローっぽい感じのフォームってのはずっと変わらず、はい、そうですね、小学校の頃からあの3クォーター、ちょっと上だったんですけど、プロの時にあの川口智也さんが当時監督だったんですけど、うん、にちょっとアドバイスいただいて横にして、でまたちょっと上に戻してきたぐらいが花丸ですかね。やっぱり3クォーターが一番投げやすいフォーム、そうですね、しっくりきますね。サイドにした時もすごい良かったんですけど、あのそれこそ先発ローテで投げさせていただいた時に1球目デッドボールいっちゃったんですね。デッドボールいっちゃって、それからあのちょっとインコースが怖くなっちゃったんですよね。もうピッチャーとしては結構致命的なんですけど、うん、そうだね。でもうそこからですね、落ちちゃいました。でもう一回ちょっと投げ方からということで、花回りで元に戻してみたいな。そうですね、はい。どうしてもね、横からだと抜けやすいからね。そうですね、そこら辺はね難しい部分もあるけど、まあ合う合わないよね、いろいろ当然あるから。でも元にさん教え方って結構軽いんですよ。どんな風なの。なんかね、理論的じゃなくて分かりやすいんですよ。分かりやすい。そう、分かりやすくて、で特にあやこやがみたいに言わないんですよ、うん、だから本当にこここう、こうしたらどうやみたいなと言われて、こんな感じですかね、調整してて、おーいやんって、それで言ってつってそんな感じで、でもそれが結構ハマるんですよ。だからなんていうんですかね、本当になんか押し付けられてこうしろこうしろって理論をぶつけられてる感じもないから、すごく受け入れやすいというか、なんか選手の本当になんていうんですかね、合うプレースタイルじゃないですけど、体の使い方、なんとなくやっぱりあの人なりに見てくださってて、結構的確に、本当に短く的確にこうやって言ってくれるんで、で結果が出ればおおみたいな、やったやってないかみたいな、だからそういうのはすごく、一緒のチームでやらせていただいて、すごくやりやすかったなっていうふうに感じる部分はありますよね。いや本当になんとなく光景が、2人の光景が目に浮かぶようなユニフォームのこと、本当に昔のプロ野球選手みたいな感じですからね。もうなんか柄に手が分かるみたいな感じで、当時はああいかにもみたいな感じでしたけど。そうだったんだ、でもすごくなんか明るくていい方ですね、三輪さんはいかがでした。もう本当におっしゃっていただいた通りですね。本当に分かりやすくて、でも自由にすごいやらせていただいてたので、よかったですね。で、まあ、その三輪さんが今はウェブデザイナーを、はい、そうですね、始められた。ウェブデザイナーを始められたきっかけっていうのはちょっとお伺いしたいなと思ってたんですけど。きっかけはそうですね、その女子プロ野球選手、もう辞めるって言った時に、あのもう野球からはちょっと退こうと思ったんですけど、まあ、その時に今まで野球しかしてこなかったわけですよ。なんでもう自分に野球以外に何ができるんだろうっていうふうに考えた時に何もなくて、で、まあ、仕事をいろいろ調べてて、その時に知ったのがフリーランスっていう働き方だったんですね。自分で仕事を取って自分で全部やる。でそれを知った時に、あこの働き方すごくいいなと思って、でいろいろ調べて、まあ、自分でもいろいろやってみて、でウェブデザインとその時に出会って、あこれすごい楽しいな、もっと極めたいなと思って勉強をし始めたのがきっかけですね。
いや、すごいよね。素晴らしい、ちゃんとしてる。ちゃんとしてる。結局なんか、まあそういうふうに早く気づいて、でアクションを起こして野球からこうやって切り替えられる選手もいれば、そうじゃなくて結局ずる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 やって、で、まあ、自分がやりたいことも決まらずとかっていう選手もやっぱり過去にもすごく見てきてるし、まあ、それじゃいけないんだけど、やっぱり本当野球しかしてきてないっていうところがやっぱ一番大きくて、自分に何ができるか分かんないし、何をしていいか分かんないみたいな、で選手がすごくやっぱ多かったので、まあ、今でこそこうやってスクールやったりとかフリーでトレーナーやってみたいな選手もちょこちょこ出てきましたけど、僕らの時なんかはやっぱそういう選手少なかったんで、だからそういう切り替えの仕方っていうのはやっぱりすごく大事だし、だプロ野球選手でも結局首切られてとか、まあ、引退して綺麗に引退してその後、まあ、テレビでとか解説者でってやれる人、それもやっぱ一握りだし、だから首切られて結局ダメでみたいな選手もやっぱ中には多いから、だからそういう切り替えの仕方っていうところを、逆になんか今後後輩たちにこうやって伝えていけるような環境が作れると、まあ、本当に野球とでセカンドキャリアって言ったらいいのかな、でそういうところも含めて、いろんな考え方を持てるようになると思うし、でそういうのはすごくやっぱ自分も引退して仕事をし始めてやっぱすごく思うし、その周りにそういう選手がいるとより野球やった後に対しての危機感をすごくやっぱり感じるし、だからそういうところをうまく拾い上げて、こういうことしたらいいよってアドバイスできる先輩がいるっていうのはやっぱすごく大事なことかもしれないね。いや、ありがたいですね。なんかその野球をやめて、そのやっぱりいろんなチームを立ち上げられてる方もいらっしゃるわけですよ、女子プロ野球選手で、ってなったらやっぱり自分も女子プロ野球選手になったからこ そ, そのやっぱり教える立場にならなきゃいけないっていうのもやっぱりあったんですね、でそれこそ短大で教員免許も取ってるので、そういうのに携わるべきかなっていうふうにもう思ったんですけど、やっぱり若いしやっぱ新しいことやってみたいっていう気持ちもあったので、そうですね、挑戦したので、こういうお言葉をねいただけるのはすごくありがたいです。僕なんか言うのはあれですけど、でもやっぱそこすごく大事だなと思いますよね、本当に重要ですよね、まあ、逆に野球外になって一気に飛び出してみるというのもね、もちろんそこで何か騙されたらいけないんだけど、そこで何か大きな道を見つけるっていうのはね、いいことだと思う、ただ全然野球と関係ない仕事からまた野球にこうやって携わるっていうか、違う形で野球に関わるってことは絶対にできるから、それこそウェブっていうもの、まあ、そこの技術を活用して何かしらその野球に関わることに還元していくってこともできるし、まあ、チーム作ってそれをこうやって長く活動させていくっていうのもすごく大事だけど、まあ、そうじゃない、活用の仕方、能力っていうか技術の活用の仕方って絶対あるから、そういうのができるとよりまた野球に携われたっていう実感も出るだろうし、そこら辺も本当にゆくゆくを考えて、何かしら見つけてもらえればいいのかなと思いますよね。そうですね、いやもうね、例えば皆さんがね、そういう一つの方向性を見つけてるって聞いたから、ちょっとすごいなと思って。ありがとうございます。そうですね、もうその女子プロ野球選手を辞めてからはこういう機会はもうないなと思ってたので、すごくお話いただいてありがたかったです、ね。ありがとうございます。たまたまインスタの上げられてるものと、あとノートを見させていただいて、ありがとうございます。皆さんのノートを拝見させていただきました。これはちょっと一度お呼びしたいなと思って、ちょっとアプローチをさせていただきました。ありがとうございます。もっとも私もインスタのそのね、ダイレクトメッセージ機能でちょっとやっとオファーして、もうなんかこういう話が聞けるのすごくいいですよね。本当にね、でそれでオファーさせていただきまして、原稿を送ったりとか、今日こんな感じでお伺いしますとか、毎回皆さんに送ってるんですけど、実は、はい、でそういうのも今回すみません、写真で送ってくださいって言われて、で私通常はワールドカップ PDF で送ったりとかするんですけど、 JPEG に変換するのかと思って、すみません、あーと思ってどうしようと思って、と
りあえずググって JPEG 変換とかあ、こうやるのかと思ってでピーピーピーってやってやってでそれであの、あのインスタはあの PDF とかの、はい、できないんですね。あ、なるほど。で写真の JPEG とかできるので、あ、そういうことか、 JPEG で送れってな。すいません、勉強になったんですね。そういうことで、一応賢くなりましたそんな感じあの私は結構そういうことはあのそんなに抵抗なく受け止められるんで、分かんないことは、うん、分からんと思ってググろうとかね。貪欲ですよね、そこら辺は。本当野球に関してもそうですけど、すごいですね。すごいですよ、ね、自分で調べてあのいろいろ自分で一人で旅したりとか、まあ今はできないけどね、いろんなことにフットワーク軽いですもんねありがとうございます。すごいなと思います。すごい、あの、まあ、フットワーク軽く、でも結構女子プロ野球のファンの方、フットワーク軽い方とか多かったでしょ。そうですね、もう本当にいろんなところからそうでもこうやって写真提供してくださった山中さんとかも、こうやって、だって1枚目2014年でしょ。そうですね。で最後は去年すごいよね。あれ2020年の上、宇都宮の清原球場の写真。ああ、桜カップですかね。そうだと思います。すごいよな。でもこうやって本当に、まあ、僕もこうやって Facebook とか竹村さんのつながりでその女子野球関連を好きな方とかこうやってつなげていただいて、でやっぱりこうやって見てると、この人ここまで野球見に行ってるのかみたいな人やっぱりすごく多いからだからそういうファンの人は確実にいるし、だからそういう人口がやっぱりもっと増えれば少しやっぱ競技的な盛り上がりがもっと出てくるんだろうなと思うし、すごく、まあ、独立リーグ時代もやっぱそうやってコアに追っかけてくださってるサポーターの方とかファンの方がいて、だからそういう人たちもやっぱりちゃんと、まあ、見られてるっていう意識の中でやっぱ野球するってすごく刺激になるから、でそういう人たちの、まあ、サポートというか応援をやっぱしっかり感謝してプレーできるっていうのがやっぱり、まあ、上手くなることもそうだし、多分人間的にもそういう環境に身を置く人間からするとやっぱすごく僕自身は勉強になって大事なことだなと思って、だから今でも結構つながり持って会いにも行ったりするし、連絡くださってっていうサポーターの人たちとか、まあ、球団関係の人たちもやっぱりいるか ら、 だからそういうのは本当にまあ、ちゃんと見ててくれるんだよっていう、そこら辺はやっぱり、まあ、それに応えるプレーをする、でそうすることによってよりファンが増えるし、だからそういうなんか連鎖が起きているうちの一つだと思えればもっともっとプレーする側もやっぱ楽しくなるし、でそれを伝えられるようにしていってほしいなっていうのは、まあ、経験者っていうか、うん、からは、うん、思いますね。まあ、実際例えば古井さんは新潟でプレーされてたんですよ。ああ、そうですね。僕は本当に期間短いんです。怪我しちゃったから。新潟行ってるんですけど、それの間でもすごかったのは、その終わった半年ぐらいしか、半年弱ぐらいか、うん、そうですね。古井さんが在籍したので、戻ってきた、東京に戻ってきたんですけど、でその後数年経って何かのイベントに出場しますって時も、その時の人が応援しに来たりとかするんです。そう、だからまあ、普通に試合見に来てたりもするんだけど、うん、来るんだったらちゃんと連絡しなさいよって、もうなんかお母さんみたいな人がいっぱいいて、はい、球場で何の連絡もしないで会うと、なんでじゃ事前に連絡しないんだって言われてお土産の一つも持たせられないじゃないかって怒られるっていう、本当ありがたいことに、言い方たちですね。だから行きますって宣言してから試合見に行ったりとか、で後輩もプレーしてたんで、あいつの応援に行ってきま、応援しに行きますなんて言って球場で会ってみたいな、おじちゃんとかおばちゃんとか、うん、みんなでこうやって挨拶して写真撮ってみたいなのは、やっぱ今でもこうやって、まあ、喜んでくださってるというか、写真撮ろうとか言ってくれるから、でそこら辺のつながりやっぱすごく、そう、うん、そうありがたいなと思って、だからやっぱ今でも行くし、試合なくても、うん、なんかそういうのは本当に、まあ、もう期間短かったけどやっぱ楽しかったなって思える、うん、一つですね。多分三輪さんもそういうことはあると思います。そうですね、やっぱりプロ時代はそうやって結果が残せなくて辛いことも多かったですけど、やっぱりそのツイートとかインスタグラムとかでも発信してたんですけど、うん、その中でやっぱ頑張れってコメントをしてくださる方だったりとか、球場に会った時に今日こそ頑張れみたいな
のを直接言ってくださったりとかっていうのはすごく、あ、やっぱ頑張らなきゃっていう気持ちにはなりましたし、すごくありがたかったですね。本当にそうですよね、はい。でまあ、その後ハマナオ花まおいに移ってからも結構、うん、まあ、例えばエイジ君つった選手とかでもそうですけど、はい、その後に女子プロだけじゃなくてそっちを見に行くっていう人も増えましたね。あ、そうですね。これ今日の試合見に行きますっていうコメントをいただいたりとか、 それこそ DM もいただいたりとかしてプロがプロだからじゃなくて私だから行くみたいなのをすごく思いましたし、うん、そうですね、そこはね結構感じますね。特にこう近年がすごい激しいですね。うん、確かに。ライオンズレディースとかタイガースウーマン、うん、それからあと他にも花まおい以外にもエイジェックとか、はい、いろんなチームが入った女子プロ野球の選手が入ってきているわけじゃないですか。そうですね。でそういうところとかに、ね、結構見かけるようになって、関東のビーナスリーグの試合とか、うん、そういう時のファンの人が見に来てるってケースが全校とかの試合とかでもそうだったし、そうですね、写真もたくさん上げられてますもんね。今まで写真上げてる人なんてもう本当に数少なかったけどここ2年か3年ぐらい増えたなと思って、うん、そうですね、ツイッターでも本当よく見るし、うんうん、でまぁ、あ、今回甲子園の決勝が、うん、女子高校野球の決勝が、まあ、甲子園球場で行われて、うん、そこでまた一気に注目度が上がったなってのは、うん、そうですね、普通に NHK で中継してくれりゃいいのに、そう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 まあちょっとそれはそ来年以降にね残していけば、うん、まあ、今年はまずそこにでやったというのが、まあ本当そういう事実が大事ですよね。そうそうそう、実績というかネットでも中継していただいて、うん、これ NHK とかABC が、 ABC が結局その後深夜とかにやったのかな、大阪の方のでやったんだけど、それがさその5時とかの時間帯にやったらさ、どんだけ反響あったんだよこれと思って、凄まじいことになったなと思って、うん、そういうふうに、まあ、やることをもう少しこうやってアピールできれば、うん、まあ、本当に野球、女子野球、まあ、連盟って言ったらおかしいですけど高校野球の連盟の中でもまた違った形の PR にもなるし、それこそ学校の誘致、まあ、今回2チームしか決勝で2チームしかやってないけど、やっぱりトーナメントで男子と同じように甲子園とかでやってテレビ中継があってってなれば、よりその競技人口を上げるためにそういう強い高校に行こうみたいな志の子たちが増える可能性もあるわけだし、そのきっかけをやっぱり、やっぱなんだかんだやっぱテレビの影響、まあ、今ネットの配信も多いですけど、やっぱテレビの影響力ってすごいじゃないですか。そこら辺はやっぱり大いに活用してあげるべきだし、うん、例えばね、一つのね、事象だと、例えば神戸弘陵の選手で89番ってつけてる選手がいたのね、多分野球の89から来てるんだと思うんだけどでその野球から来てること、なんであんな背番号つけてんだって話が試合に出てるのにって話、これ結構例えば普通の男子の甲子園で1から10を20とか決まってるじゃないですか、うんうん、のにそういう風になってんだろうねみたいな人があって、うん、でそれを、あるライターの方が、まあ、記事にして書いてたの、うん、中川寺さんって方が、はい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 、ご存じだと思いますけど、その方が書いてたって、背番高校女子高校野球は背番号は自由なんですって書いてた、うん、でそれで、89も OK なんだって話を、うん、と思って、そうですね、高校で違いますね、そのでも境とかも結構自由だと思います、うんうん、神村学園の時いかがでした？は決まってましたね。あ、でもそれもそれでやっぱ1番をもらえたら嬉しいわけですよ、キャッチャーとしたら、ショートだったら6番とか、うん、自分で選べるんじゃなくて、はい、やっぱそれも嬉しいと思います。まあいろいろなスタイルがありますもんね。そうですね、だからね、もっと情報が広がってきていいですよね。そう、そういう形でね、少しずつまた、あ、ね、こういう形でできるんだっていうのが分かってくれば、うんうん、また女子野球に対するもっと広がっていくし、実際今度女子野球部を作りたいってところも増えてきているようですからね、うんうん、そうですね、でそういう動きが少しずつ広がってきたら、またもう一つのブームができてくるだろうなというのはこれは感じますね。で、そうするとまた例えば女子野球の指導者を求むっていう人も、うん、ところも出てくるだろうし、これはこれで面白いなと思いますね。そうですね、はい、さてそろそろ時間が終わりに近づいてまいりました、はい、あっという間でございますあっという間でございます次回はですね、9月の、まあ、中旬から下旬にかけてどこかのタイミングで行わせていただく野球の道でございます。
今回はですね、この3人でお届けさせていただきました。本当にありがとうございました。皆さんありがとうございます。クリスさんもありがとうございました。それでは皆様、また来月よろしくお願いいたします。ありがとうございました。それではさようなら。